神奈川県藤沢市の江ノ島電鉄の踏切で2歳の男の子と電車が接触する事故がありました。男の子は踏切の反対側にいた父親に向かって踏切内に入ったものとみられます。午後4時過ぎ、藤沢市片瀬海岸の江ノ島電鉄の踏切で列車と男児の事故と110番通報がありました。現場は江ノ島電鉄江ノ島駅のすぐ横の踏切で、日本に観光に来ていた香港の2歳の男の子が電車と接触したということです。男の子は病院に搬送されましたが軽傷です。当時遮断機は降りていましたが、男の子は踏切の反対側にいた父親に向かって踏切内に入ったものとみられ、警察が状況を詳しく調べています。